はい、1月24日、今は夜の10時20分ですね。10時19分ですけど、10時20分です。いい感じで約定されてました。なので、ちょっと振り返りたいと思います。まずは約定履歴からいきましょうか。これですね。ユーロ円で、夕方5時に入ったやつが夜の8時に約定されてました。これが、約3時間ですね。約3時間。で、取ったピップス的には40ピップスです。40ピップスね。はい。なので、ちょっと振り返りたいと思います。今回はね、なかなか面白かったんですよ。ユーロ円で、まず4時間足見ましょうか。で、夕方5時なのでどの辺かなっていうのをまず線引きます。多分ね、ここで入ったんですよね。この辺で入ったんですよ。この辺で入ったんですよ。はい。なのでこうやっときましょうか。ずっとね、今日はここに線引いてたんですよね。ここに水平線、前回の最安ね、水平線に、線引いといて、で、あとはトレンドラインを引いてたんですよ。トレンドライン引いて。で、ここを割ったら入ろうかなと思ってたんですよ。で、ずっと、MACD は下向いてたんでね、このトレンドライン割ったら入ろうかなとは思ってたんです。なので、その時、ここでも割って、ってるんですけど、まあ実は僕その頃は全然僕副業トレーダーなんで、ずっとチャート見てるわけではないので、ここは見れてないんですよね。で、ちょっと上の方に行った時に、また上の方行ってて、で、次割ったら入ろうかなって思ってたんです。で、取る場所、取るピップス、どこを狙うかと言ったら、ここの部分ですよね。で、僕のほら、MACD とトレンドラインを使った、そのいわゆる鉄板ルールに乗っ取って、ここを取ろうと思ったんですよね。ずっと今日は一日そこだけを見てました。で、その鉄板ルール、ここに、クリックしたら出るようにしておきますんで、よかったら見てください。というわけで、ここ割れるのをずっと待ってました。で、なかなか割れないのでね、ここ2本ぐらいあるじゃないですか。もうこの時点で8時間ぐらい超えてるんですよ。これ4時間足なんでね。で、いつ割れるかな、いつ割れるかなと思って見てたんですけど、そうなってくると、結果的にはね、ここで入ったんですけどね。ここで入ったんですけど、ここを入るときに、実は、もっと短い足で見ると、これほんなら30分足で見ると、はい。その時夕方の5時なので、ここですよね。この線が夕方5時になります。なので、ここをちょっと一回、こうしてみましょうか。はい。こういう形です。こういう形ね。で、ここでも、なんかほら、こう、トレンドライン引けるじゃないですか。わかりますよね。なんとなくね。一回消しますね。もう一回ね。で、トレンドライン引きますよ。はい。トレンドライン引きました。で、僕の鉄板ルールである前回の最安ね。ここ。ここまで取ろうかなと思ってたんです。その時はね。はい。だから、この部分を取ろうかなと思ってたんです。で、MACD はもうずっと下向いてたんで、ここで入りましたよね、ここ。ほら、これヒゲあるじゃないですか。
ヒゲあるのでね。なので、この辺で撮ろうかな。この辺で入ったんですよ。で、これがちょうど夕方5時なんでね。この辺が夕方5時です。で、ここを撮ると、ここをズドーンと行くと、もうここの、ここまで撮ろうかなと思ってたんですけど、この線が、いわゆる、4時間足でいう、4時間足でいうこの線なんですよ。4時間足でいうこの線。なので、3時間足で見ると、その時は、ここなんですけど、ここをズドーンと、僕の鉄板ルール、トレンドライン割って、トレンドライン割って、MACD も下向いたら、下に、前回の最安値まで取るっていう、その鉄板ルールと、で、これを抜けたら、次のところまで、ここ、ここです。それを抜けたら、いわゆる、4時間足の、この線までの鉄板ルールになるんですよね。大きな目の。なので2段階の鉄板ルールで僕は40ピップ取れた形なんですよ。なのでいわゆるぷよぷよでいう連鎖攻撃みたいなもんですよね。一つ抜けたらまた一つの壁が抜けるみたいな感じでね。なんとなくわかりますよね。なんとなく。はい。僕の言わんとしていること。なので、僕の鉄板ルールが、一つを割ることによって二つ取れるという形だったんです。で、見事にここまで落ちてくれましたよね。で、最後のここなんて、いわゆる、マンタトライアングルですよね。マンタトライアングルっていうのは、ここ、クリックしてもらうと出てくると思います。もう壁抜けるとズドーンと下まで落ちるような、そういうところを僕はマンタトライアングルと呼んでるんですけど、さっきの指の先でね、出てくるところです。いわゆるそこのマンタトライアングルが、これ2時間足で見るとわかりやすいかな。2時間足で見てもあんまりわからないかな。やっぱ3時間足に、いや4時間足になるかな。ここのとこズドーンと下落ちてるんですよ。で、どこまで落ちるか言ったら前回の最安値、ね。なので、こういう三角形ができるのは、こういう三角形ができるっていうのを僕の今回の戦略として、持ってて、いわゆる30分足のあれを、30分足の、鉄板ルールを割ったところで、まず1段階の三角形取れて、で、1段階の底辺三角形の下を抜けたら、2段階目の三角形も、エントリーのサインになるのと同時になる、同時発注になるので、もう、ここの部分を取れたか、取れた感じになりますね。これがだいたい40ピップスでした。なかなかいいトレードだったと思います。2段階ですよ、2段階。ぷよぷよの連鎖攻撃みたいなね。テトリスで1つ消えたら、それがズドンと下に落ちて、さらにもう1つがズドンと消えるようなね。そういう感じのトレードでした。なかなか良かったと思います。なので、今回はね、すごく良かったです。ユーロ円、ポジション保持期間約3時間、僕の鉄板ルールを1回の発注で2回使った形になりますよね。なので、とても良かったと思います。してやったり的なトレーダーでした。トレードでした。僕自身まだまだ勝ててる、安定して勝ててるわけではないのですが、もしよかったらまたぜひ次も見てください。そして皆さんのチャンネル登録が僕の励みになります。なのでもしよかったらここをクリックしてもらって、
チャンネル登録してください。以上です。